OZ00MS トールギスの系譜。アフターコロニー195年オペレーションメテオによってコロニーから地球に送り込まれた5機のガンダムに対抗するべく秘密結社オズに再開発され、ライトニングバロン、後にライトニングカウントの異名で呼ばれる男ゼクスマーキスの蒸気として実戦に投入された機体がこのトールギスである。別名一発逆転の決戦兵器。アフターコロニーにおけるガンダムを含む全ての戦闘用モビルスーツの原型となった本機は、短期による拠点制圧能力、あらゆる戦況における戦闘介入能力、確実に帰還可能なサバイバリティ能力など、戦闘用モビルスーツにとって必要不可欠な課題を全てクリアし完成に至っている。しかし同時にその圧倒的な機体性能は搭乗者の命を置き去りにするという安全性を無視した設計になっており、パイロットの肉体的限界を超えてしまうという大きな問題を抱えた機体でもあった。そんな全てのモビルスーツの原型となったトールギスは、後に5機のガンダムを手掛けることになる天才技術者5人とバーニア技術の権威であるハワードの6名によって生み出されており、当時の彼らが持つ技術の全てが投入され開発されている。今回はこのトールギスの系譜について解説していきます。戦闘用モビルスーツの始祖トールギスの誕生。アフターコロニー173年ロームフェラ財団の支援によって民間企業から秘密結社となったオズは、地球圏統一連合とコロニー間の対立が次第に拡大していくさなか、宇宙用作業服をベースにした戦闘用人型機動兵器モビルスーツの開発に着手。前述の天才技術者5人とハワードたちによる設計開発が推し進められ、同年アフターコロニー史上初の戦闘用モビルスーツ OZ00MS トールギスの設計データが誕生することになる。しかしトールギスは重装甲と高機動戦闘の両立を徹底的に追求し、当時の最高到達点ともいえる最新技術が盛り込まれて設計された結果、乗り手の命を完全に無視したモンスターモビルスーツとして完成してしまう。その機体性能ゆえに決戦用モビルスーツ特攻機とも呼ばれ、乗りこなすパイロットも存在しない本機の正式採用は当然ながら見送られ、建造途中で予備パーツとともに放棄封印されることになる。トールギス自体は未完成のまま封印されることになるが、その一方でモビルスーツとしての基本設計は非常に優秀であったため、本機の開発データは量産を前提としたモビルスーツ開発へと受け継がれ、後に優れた汎用性と多様性を兼ね備えた量産型モビルスーツ OZ06MS リオが誕生することになる。コルシカ基地に放置される形で封印されていたトールギスは、20年後となるアフターコロニー195年オズのワーカー特使が同基地で発見し、ガンダムに対抗する力を欲していたゼクスに譲渡するべく20年の時を経て復元実戦に投入されることになるが、殺人的な機体性能は健在であり、テストパイロットを務めたオットーは独断で出撃し、サンクキングダムに存在する連合の司令部を破壊するためトールギスで特攻。機体は無事であったが、オットーは帰らぬ人となり、天才的な操縦技術を誇るゼクスも当初はトールギスの性能についていけず、肉体にダメージを負ってしまい、その殺人的な加速に対してトールギスの欠点はパイロットが生身の人間であることだと発言するほどだった。余談ではあるが、特攻したオットーは負傷した体でトールギスによる体当たりを敢行し、連合軍の司令部を破壊しているが、彼が命を落としたのは体当たりによる衝撃ではなく、その前の加速 G によって絶命してしまっている。それほどトールギスの加速性能は殺人的ということである。それでもダメージを負いながらも実戦を重ねるたびにトールギスを乗りこなしていったゼクスは、アフターコロニーの騒乱においてガンダムに対抗する力を獲得し、トールギスは長い眠りの果てに再び日の目を浴びることになる。トールギスの機体性能。本機は前述の開発経緯からプロトタイプ利用とも呼ばれ、基本性能こそ違うものの各部の機体構造は後発機となる利用に酷似している部分が多い。頭部にはトサカ状の飾りを備えるフェイスカバーが採用されており、その内部には利用のセンサーカメラに近い形状のユニットが採用されている。装甲はガンダニウム合金製の装甲ではなくチタニウム合金製の装甲が採用され、その強度は地対空ビーム砲の直撃にも耐える堅牢さを有していた。またトールギス最大の特徴は背部に搭載された高出力スラスターユニットであり、チタニウム合金製の重装甲化による重量増大を
スラスターの爆発的な推力で無理やり補うという極端な設計思想に基づいて開発されている。スーパーバーニアとも呼ばれるこのバックパックバーニアは、テレビ版では片部アーマーのジョイント部によって連結されているが、加藤木はじめ先生によってリファインされたエンドレスワルツ版では、バックパックから接続アームによって連結される仕様に変更。またテレビ版では黒を基調としていたが、エンドレスワルツ版では白に変更されている。その加速性能は腰部に搭載された2機のバーニアと合わせて、静止状態から一瞬で 15G もの殺人的な負荷をパイロットに強いるほどの高速軌道を可能にし、短期で大気圏内飛行能力を付与させるに至っている。ドーバーガン、トールニスのメインウェポンであり、本機を象徴する大型手持ち式ビーム火器。発射時の反動を軽減するマズルブレーキを採用した高出力カートリッジガンであり、実体弾とビームを放射可能なマルチウェポンとして機能する。ビームの出力は調整可能になっており、連射性の高い速射モードから大火力を有する高出力モードへの切り替えも可能。機体前方に迫るほどの大型火器ではあるが、右肩部に連結させることで片腕のみで使用可能となっている。ヒートランス、テンペスト装備とも呼ばれるトールニス専用の近接格闘専用装備。敗者たちの栄光で採用された装備であり、トールニスの左腕部に片部喧嘩モジュールで固定され、シールドとドーバーガンとの併用も可能になっている。またスカブをマニピュレーターで保持しての携行装備としても使用可能となり、先端部が赤熱化することで攻撃力を高め、モビルスーツの装甲をやすやすと貫く威力を発揮することができる。この他にも近接格闘専用のビームサーベル、可動アームによって左腕部に接続されたシールド、身の丈を超える長大近接兵装ヒートハルバード、手持ち式の連装ミサイルポッドの使用も確認されている。 OZ00MS トールニスフリューゲル、この機体は敗者たちの栄光に登場するトールニスの宇宙船仕様である。ミリアルド・ピースクラフトの名に戻したゼクスはトールニスと共にハワードから譲り受けた大気圏離脱用ブースターで宇宙へと飛翔。5機のガンダムが登場したことによってアフターコロニーの時代が大きく動き出し、ゼクスの力を宇宙が必要としていると判断したハワードがゼクスのためにトールニスの宇宙専用改修を実施。その機体がトールニスフリューゲルであり、本機最大の特徴は5のスーパーバーニアをウィングバインダーに換装した点にある。これによって宇宙空間でも非常に高度な俊敏性と運動性を獲得。このウィングバインダーの構造はフラクタルフェザーレイヤーストラクチャー、つまり自己相似形状バネ積層構造と呼ばれるユニットで形成されており、ナノ単位で制御された小さな羽の集合体であり、ウィングバインダーを羽ばたかせる際に発生する羽のような描写はナノ単位の微小なパーツが舞っているのである。剥離後は形状を保つことができず、粒子化して消滅するという仕組みになっている。前述のヒートランスも通常装備として左腕部に搭載されており、ウィングバインダーがシールドの役目を果たすため、シールドは通常装備ではなくオプション装備へと変更。頭部のトサカ状の飾りも後述するトールニス2を彷彿とさせる翼を模した形状へと変更されている。ウィングバインダーの防御力はかなり強固なものになっており、ビルゴのビームキャノンによる集中砲火を浴びても無傷という強度を誇る。後にトールニスフリューゲルのウィングバインダーは半壊状態でピースミリオンに回収されたウィングガンダムプロトゼロへと引き継がれ、トールギスフリューゲル自体は駆動パーツの疲弊に加えて分解状態で20年以上コルシカの海風にさらされていたため、機体に限界が来たことからピースミリオン内に再び封印されることになる。トールギスシロン、この機体はトールギスの開発者の一人ローシオンが独自に開発したトールギスである。機体性能はゼクス機と同等であるが、機体のカラーリングが紺を基調とし、頭部のデザインも利用タイプになっている。開発時期はシェンロンガンダムと同時期に開発されており、本来はチャン・ウーフェイがシロンのパイロットとしてロン一族を守護するはずだったが、 L5 コロニーがオズによる襲撃を受けた際、彼の妻であるロン・メイランが急遽トールギスシロンに登場。しかしユーラシア最強と恐れられるロン一族の彼女ですら、トールギスの殺人的な G には耐えきれず重傷を負ってしまい、ウーフェイに抱かれながら最後を迎えることになる。 OZ00MS にトールギス2、アフターコロニー195年における最終決戦で投入された
世界国家元首トレーズ・クシュリナーダの蒸気がこのトールギス2である。2といってもトールギスの発展型というわけではなく、ゼクス機であったトールギスの予備パーツを組み上げて完成した機体に過ぎず、カタログスペックやアビリティレベルはゼクス機と同等になっている。アフターコロニー195年終盤に投入されたガンダムのカスタム機やビルモ2よりも性能面では劣るはずなのだが、トレーズのパイロットセンスと操縦技術によって互角以上の活躍を見せている。カラーリングは青と白を基調とし、かつてトレーズが教官時代に登場したDO4 型グライフ以来のエレガントなカラーリングで完成。実はトレーズが幼少期に建造途中のトールギスと開校しており、開発者の一人であったハワードにこの機体にはいずれ自分が登場すること、その時のカラーリングは英雄にふさわしいエレガントな色に塗り直してほしいということを申し出ている。敗者たちの栄光では戦闘が長期化することを想定していたトレーズによってエネルギー消費の軽減を図った新たな新装備ヒートサーベルが追加されている。 OZ00MS2B トールギス3。アフターコロニー196年マリーメイヤ軍が引き起こした騒乱の際に地球圏統一国家の秘密情報部プリベンターが投入した機体がこのトールギス3である。本機の開発時期はトールギス2と同時期であったが、専用武器の開発が遅れたことから最終決戦にロールアウトが間に合わず、日の目を浴びることがないまま放置状態にあった。そのため地球圏統一国家が実施したモビルスーツを含む全ての兵器の放棄の対象外となり、プリベンターが極秘に接収。万が一の有事に備えて保管していたところ、マリーメイヤ軍が放棄したため、プリベンターウィンドのコードネームを与えられたゼクスの蒸気として実戦に投入される。その機体性能はトールギスやトールギス2を超えるとも言われており、機体自体の改良に加えてコックピットにはゼロシステムの原型となったインターフェースを搭載し、トールギス特有のスーパーバーニアによる爆発的な加速性能も健在となっている。さらにトールギス3最大の特徴はガンダムエピオンに装備されていたものの発展型であるヒートロッドと新開発の大出力大型ビーム砲メガキャノンを搭載している点にある。左腕部のシールドに内蔵されたヒートロッドは伸縮自在の無知型近接格闘兵装であり、敵機の捕獲に加えて武装表面から高熱を発生させることで装甲を溶断することも可能となる。改修が加えられたためエピオンのヒートロッドよりも威力が向上している。そしてトールギス3最大の攻撃力を誇るメガキャノンはドーバーガンを超える威力を持つ通常モードに加えて全エネルギーを解放する最大出力モードという特殊モードを備えている。この最大出力モードの破壊力はツインバスターライフルに匹敵する威力を誇り、資源衛星 MO3 を一撃で破砕している。また作中では使用されていないが、実は頭部にトールギス初となる新装備として頭部バルカンが搭載されている。トールギスヘブン。フローズンティアドロップに登場するトールギスの後継機にあたる機体。かつてトレーズが登場し、アフターコロニー195年の最終決戦で大破したトールギス2を復元、最新技術による改修を施した第4のトールギスであり、パイロットはキュレネの風の異名で呼ばれるゼクス・マーキスが務め、後にゼクスとノインの息子であるミルピース・クラフトが務めることになる。その外観は美しい天使の羽を広げた白いモビルスーツとのこと。武装に関してはトールギスやトールギス2と変わらないが、トールギスヘブン最大の特徴はモビルドールを行動不能に陥れる新装備ナノディフェンサーを装備している点にある。この装備はトレーズが生前対モビルドール用に開発を推し進めていたもので、マーズセンチュリー22年の段階で実用が可能になった装備である。その威力は絶大で、ナノディフェンサー散布時にエナジーリングと呼ばれる天使の輪を連想させるリングが展開。そのリングが戦場全体に広がり、敵機を飲み込むとモビルドールを無効化するという効果を発揮し、作中では250機ものモビルドール搭載型マーズスーツを無力化させている。ただしあくまでモビルドールの蓄積データを一瞬でリセットするという機能にとどまっているため、モビルドールシステムを内部から管理する人間がいた場合、データをフィードバックすることで再起動されてしまう可能性もある。以上、トールギスの系譜を終わります。最後まで動画をご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録、高評価よろしくお願いします。